いただきます。めっちゃ美味しそう。うまっ。うん。うん。お散歩の後は小結び筋トレの時間です。最近筋トレを一緒に始めてくれる方もいてとても嬉しいです。一緒に頑張って素敵なボディを手に入れましょう。
今日も最後までお付き合いいただきありがとうございます。すごい、めっちゃポコポコしてる。でっか、すごい。うん。うん。
むすびの未公開シーン。早く食べたいのに、うまく開けられない。